日本代表が弱くなったの、鎌田の不在だった。ハイプレスに苦しみ自陣に封じ込められた日本。ドイツ戦で成功体験を得た、最も浸る鎌田大地ハイラン戦にはいなかった、アジアカップ。ぶっちゃけ鎌田いたら違ってたよな。ドイツ派強豪国のプライドがあるから放り込みしなかっただけだろ。ドイツ戦良かったのはドイツがボールを持ってくれたから。とりあえず放り込みに対応するために5バックじゃダメだったんか。跳ね返す以外にもがっつり4枚のディフェンダーに4人でプレスかけられてたから、5枚にしてプレス回避ってのはすぐ思いつく策のはずなんやけどな。この動きミュラーにやられたことを鎌田やり返したら、かなりまくったんだよな。小さいボランチの脇でボールを引き出すのは得意だからな。多分鎌田じゃなくて田中だな、あいつは何か持ってるし。